緑を見て心を癒しに行ってきます。向こうね、綺麗。上勝から大河原朝日丸林道へ行く途中の道です。前来た時はだいぶこうね、冬だったんで、雪がちょっと積もってたりして、最後は雪で、引っ返してきたんですけど、今日はね、もう暑いぐらいなんで全然大丈夫だと思います。GoPro 8がハングアップしてバッテリーを抜いてもう一回入れて、なんとかリセットできました。本当こんなんあるんよね、やっぱり。後ろからなかなかこう心配するんちゃうかな。はい、大河原牧場にやってきました。今回林道初めて走りましたね。このツツジきれいな。へえ、こんなとこある知らんかったね。誰が作ったって？また暴走したんだよ。うん。景色やな。
最高。これはね、大河原朝日丸線をやってきたんやけどね、もう一度こう、大河原高原の方から、走ってます。で、これ西側はね、どこまで続いてるのかちょっと行ってみようかなっていう。こっちの道はこれ初めてなんですよね。ついに初めての道を走らせてもらってますね。ほんまに気持ちいいな。すごい綺麗な、これツツジ最高です。なんとなくそろそろ行き止まり感が出てきたぞ。ああ、ここまでか。なるほどね。ここが大河原朝日丸林道の大河原と反対側の方ですね。朝日丸の方の、行き止まりのところですね。ここまでできています。場所はいまいち私も分からんだけど、例の朝日丸がどこなのか、もうすぐそこなのかどうなのかってちょっと分かりませんが、また後で地図見たら分かりますけどね、ここということですね。はあ、いいな、やっぱここまで来れてよかった。楽しかったな。またここから、オフロードを走りながら、帰りたいと思います。楽しい。さて、それでは U ターンして帰ります。
なかなか綺麗な景色ですね。素晴らしい。これ楽しいな、これ。すごいな、これは。この景色は。今日はですね、大河原朝日丸林道を隅から隅まで走ってきました。本当に気分良かったね。新緑やし、見てくださった皆さん方本当にありがとうございました。また、県内の林道なんかを走りたいと思いますので、よろしくお願いします。それでは失礼します。バイバーイ。